こんにちは、サチマルだよ。8月20日、イカメダルだよ。今日もそこそこ釣れたよ。釣れた人で40杯、4人でうな重132杯。イカもだいぶ大きくなってきた感じ。やっぱりイカメダルは面白いね。釣り感バッチシ。皆さんもぜひ挑戦してみてね。予約お問い合わせよろしくお願いします。釣り物は沖五目、ヒラメ釣り、イカ釣り、電話またはショートメールで予約受け付けます。電動リール電源ついてません。クレジット払い OK。 その他電子マネー、ペイペイ QR コードも支払い OK。 お気軽にお問い合わせてね。